か来た？ってなっちまったら言い訳聞かねえじゃねえか。先にドジ踏んだのはお前だろう。言葉まで話せています。仕方ないね。下手に隠すより話してしまおう。つまりね、僕は犬、ユキ君はネズミ、そして彼相馬卿には猫のもののけがついてるんだ。そして相馬家には他にも十二支のもののけに疲れてる者がいる。もう何百年も昔からね。といっても何か特別すごい力があるわけじゃないけどね。おのおのの動物と意志が伝わるとか、なぜか体が弱ったり異性に抱きつかれると変身してしまうぐらいで、時間が経てば勝手に人に戻るんだ。すっぱだかだけど